皆さん、ナマステ。日本語の EPG のパトシャラにようこそ。私はカナ・アニタと申します。今日のペーパーの名前は日本の文化史。これはペーパー9番です。そして今日のモジュールはペーパー9の13です。このモジュールの題は安土桃山文化です。モジュールの担当の先生はサトシ・オタ先生です。私、カナ・アニタはその内容を朗読させていただきます。それではまず学習目的。本モジュールの目的は東山文化の後に発展した安土桃山文化について学ぶことです。安土桃山文化が花開いた16世紀後半は世界史的な見地からは大航海時代にあたり、ヨーロッパ諸国が東南アジアや東アジアにまで勢力を拡大してきた時代で、日本とも交易を始めるようになっていた時代です。日本史的な見地から見ても、日面貿易や和語の出没など外国との交易が盛んな時代であり、これはヨーロッパとの交易が加わり、非常に動的な時代で、文化においてもそれが反映されました。安土桃山時代は戦国時代の後期にあたり、後の安定政権である江戸時代の前にあたります。本モジュールではまず時代背景を理解するために戦国時代について軽く触れ、その後文化について見ていきます。桃山文化の全体像を把握することは最初の目的です。2番目は戦国時代の歴史の概要を把握する。3番は16世紀後半の世界時勢と日本の対外政策について理解を得る。4番は南蛮貿易について理解を深めることです。応仁の乱と戦国時代。東山は将軍足利の義政の時代に隆盛を極めたが、政治的には混乱の時代が始まりつつあり、足利幕府の権力は次第に弱まっていきました。そのきっかけとなったのは1467年に起こった応仁の乱です。義政の次の将軍を決めるにあたって、義政の弟義見と義政の妻日野富子がオス子義久とが争い、義見側には細川正元、義久には山名元行がつき、
10年に及ぶ争いが起こり、京都は荒れ、戦いは地方まで及びました。応仁の乱後、幕府の権力がさらに落ち、日本約1世紀にわたる群衆割拠の戦国時代となりました。戦国時代初期には関東では北条早雲、中国地方の大部分を国領化した森元就などがおり、中期からは末期までにかけて、越後の上杉謙信、甲斐の武田信玄、駿河の今川義元などが活躍しました。戦国末期になると、天下統一の礎を築いたのは尾張の織田信長でした。信長は今川氏を桶狭間の戦いで破り、武田氏を長篠の合戦で破り、勢力を拡大しました。また、将軍足利義昭を京都から追放し、室町幕府を滅亡させました。信長はこの当時力を持っていた自社勢力に対しても力で抑え、比叡山の焼き討ち、一向一揆に対する鎮圧の強化を行い、一向宗の寺である石山本願寺を降伏させました。信長は本能寺において部下の明智光秀によって謀反を起こされた天下統一を前にして廃止しました。信長の後を継いで天下統一を成し遂げたのは豊臣秀吉でした。秀吉は尾張の能賀に生まれ、信長に仕え、次第に頭角を現し、天下統一を成し遂げました。秀吉は晩年、朝鮮に2度にわたり派兵しましたが、朝鮮軍や明の援軍の前に敗れ、秀吉が病死したため、日本軍は撤退しました。朝鮮出兵のために兵力や戦費を増やしたために、豊臣秀吉の政権の基盤は急速に緩み、1600年に徳川家康が率いる軍政に関ヶ原の戦いで敗れました。戦国末期の織田信長と秀吉が力を持った時代を安土桃山時代と呼び、独特な文化を築き上げました。No.2、武士の文化と城郭建築。桃山文化の特徴の一つに挙げられるものは城郭の建築です。それ以前の城は山城が多く、軍事的要素が強かったんです。
武士の移住地については、自分の住宅に櫓を構え、浅い堀を巡らす程度でした。しかし、織田信長や豊臣秀吉の頃の時代になると、大名たちは両国の中心部の交通に便利な平地に城を築くようになり、城の建築物も大規模なものになりました。まずは堀を深く広くさせ、石垣を高く積み上げ、外敵からの侵入を防ぐようにしました。それから城の中心部には本丸と呼ばれた天守閣を建築するようになりました。天守閣は2層、5層の高い建物であり、城主の権威が示されるものとなっています。これらの城は軍事的機能を追求したというだけではなく、建築としての美、つまり美しさも追求し、いくつかの城は建築当時のままの姿を現在も残しています。城郭建築の発達に伴い、発展したのは絵画の分野です。文化の中心は公家から武士に移行し、城郭内部の襖、壁、屏風にはダミエと呼ばれる金壁の彩色を持つ障壁画が描かれました。壁画での中心はカノハと呼ばれる絵師集団です。カノハについては前のモジュールでも触れましたが、信長、秀吉の時代に活躍したのは加野永徳です。永徳は加野昌永の長男として生まれ、祖父加野物信は永徳が17歳まで存命していたらしい。早くから天文を発揮し、元信は加野派の将来を永徳に託して教育を行ったと言われています。加野派は日本古来の大和絵と室町時代に盛んになった水墨画を融合さる画法を確立しましたが、永徳は豊かな色彩と力強い線描、雄大な構図を持つ新しい装飾画を大成しました。永徳の代表作に唐地志図屏風があります。永徳の子、加野光信の式歌木図や秀吉の推挙で永徳に就いたと言われる加野山楽が描いた勾配図など、加野派は数多くの作品を残しました。加野派の他に当時活躍した絵師に長谷川東博や海宝優勝がいます。
We move on to number 3. 長州の交流と文化。戦国時代においては、都市の発展も起こりました。地方にある中小寺には、門前町と呼ばれる町が発展し、商工業者などが集中しました。そこでは自由な商業取引が原則として行われ、戦国大名たちも両国の商業流通を盛んにするために自由取引の特権を一部認めるようにしました。また各地方の城下町や京都などの大都市を結ぶ街灯なども整備され、街灯沿いには宿場町などが形成されるようになりました。これらの都市の中には、堺や博多、摂州の平や伊勢のなどの商業者たちが市政を運営する自治組織を作り、自由都市のような都市を作る都市も現れました。その中で堺や博多は日明貿易の根拠地として栄えました。これらの都市の長州たちも文化の担い手となっていました。その一人に堺の千利休がいます。利休は堺の今市に生まれ、堺の長州の一人、竹之丞に10代の頃弟子入りし、わび茶を学びます。茶人として織田信長に仕え、後に秀吉に仕えるが、その後、不仲となり、利休のわび茶の特徴は、茶会の形式と手前を完成させたこと、茶の湯の場である茶室の様式を極めたこと、茶の理念を全州に求めたことにあります。茶会の時に出される料理から懐石料理が発展し、また茶会の時に使用される茶器などの道具の発達も行われました。特に茶碗が珍重され、その当時に作成された茶碗は、現在では文化財となっているものもあります。その当時から和仏茶碗が登場するようになり、千宗益、つまり千利休のわび茶の理想を反映した宗益系茶碗が作られ、これらを楽茶碗と言われています。これらは川柳と京釜の陶器長次郎の共同作業によって作られました。Repeat、また、美濃の仏匠、古田織部は茶のように通じ、織部好みと言われる様式を確立しました。華道や香道も佐渡から発達しました。